まさかのコスパとファミリー愛の秘密。衝撃の店が群馬県前橋市にある。創業39年の老舗洋食レストランパンプキン。ここの料理が半端ない。冷たさレギュラーです。なんとこれレギュラーサイズ、およそ6人前のパスタにホワイトソースとチーズをかけ、オーブンで焼き上げたグラタンスパゲティで、これでおいくらですか？880円かもしんないね、これね。さらに、はい、私ちょっとイタリアントマトね。はい、1.5 斤の食パンの中身を少しくり抜き、その中におよそ5人前のナポリタン、さらに自家製ホワイトソースをたっぷりで、オーブンで焼き上げたイタリアントマト、こちらは1280円。一体なぜこんなメニューがあるのか。実は子育ての大変さを知るご主人がみんなを笑顔にしたいと始めたドカ盛りだった。飯塚雅人さん、群馬県内のレストランで料理を作っていた。で、23歳の時恵美子さんと職場結婚。2人の子供にも恵まれ順風満帆が、ある悩みが。ねえねえ、レストラン行きたい。僕も行きたい。そんなご主人を演じるのはこの人。うるさい。お前ら連れて外食べ行ったらお金がいくらあっても足りないだろ。そう、育ち盛りの子供を連れての外食はレストランなんて無理無理無理、金がかかる。こんな家族世の中にもたくさんいるのかもな。待てよ、じゃあ安くてたくさん食べられる店を俺が作ればいいんじゃない。俺自分でレストラン始めるわ。え？んで、はい、お待たせしました。超大盛りの洋食店を本当に始めちゃった。お子様用の鶏ガラ。そう、子供たちと分け合って食べられるようにしたのだった。これでみんな大満足と思いきや、運命を変える出来事が。それはある学生の一言だった。なんかさ、ちょっと足んないよな。もうちょっと量欲しいよな、これ。もう一品いけんじゃない？え、足りない？なんか負けた気がして。こうなったら満足するまで食べさせてやる。とんでもなくボリューミーに大変身。大盛りです。普通の器では入らなくなり、土鍋へと進化。マジっすか。お待たせしました、イタリアントマトです。こうして店の全メニューがとんでもない量になった結果、たちまち口コミで広がり、マックス鈴木など大食いファイターも訪れるドカ盛り店として有名に。今やお家近くですか？近くないです、埼玉です。あ、埼玉。栃木から。長崎。県外からもお客が。昔からこう量が多くて、うんうんうん、有名で、もう何年も通ってる。こっちは行っても10回以上はあったね。うん、味が美味しいのとみんなでびっくりしたかもしれない。中にはこんな人も。ある日、車椅子でも大丈夫ですか？ああ、大丈夫ですよ。じゃあどうぞ。このお店をテレビで見てね。
死ぬ前にどうしても直接見たくてから来たんです。わざわざありがとうございます。タクシーで。タクシーで。みんなを笑顔にしたいと始めたドカ盛り店。すると死ぬ前にどうしても直接見たくて静岡から来たんです。なんと静岡から介護タクシーに乗ってまでやってきた人も。そのマダムは大盛りのパスタを家族でシェアして食べたそう。だがここまで安くて経営は大丈夫なの？だってあの量を800円ってあんま出さないんですか？なんとかギリギリで人件費1万円。実はこの店こんなに繁盛していながらホールは奥さんがメインで、厨房に立つのはご主人。こうして人件費を節約。大変ですね。いや、まあね、自分で始めた商売だからしょうがないよね。奥様もこんなことを語り始めた。主人の父にさ少しバックアップさせてもらったりさ、姉にお金借りたこともあるし、子供もね、家族旅行なんかはさ、高層はさ行けないじゃない。お金のないのにさ、やっぱり不自由させてるって思う面もあるから、だいぶ悲しい思いさせちゃったよね。それでも値上げしない理由。遠くから来てくれたりさ、近く来てくれたり、期待して来てくれるんだから、高かったらさ、いい逃げてないじゃん。なんとも優しいお考えで、せっかくなので。わ、ありがとうございます。店の看板メニュー、イタリアントマト。どうやって食べるもんなんだろう。こう切っていいのかな。ああ出てきた。はいはい、あ出てきました。うん、濃厚。このカロリーの味というか一番うまい。本来ほとんどの人がシェアして食べるイタリアントマトが、パスタはほぼ終わりました。あとはパンです。何度かくじけそうになりながらも、じゃあ最後の一口いただきます。うん、ごちそうさまでした。なんと完食。こんだけの量あるけど全然飽きずには食べられるので、めちゃくちゃ美味しかったですね。これがパンプキンのドカ盛り仰天マル秘伝説。衝撃大食い一族三代目の胃袋。こちらの3人実は親子、母親と姉と、んで彼女がその3代目、名前はエリさん。とんでもない大食い。彼女はエリチビという名前で、その貪欲な食欲を SNS で公開している。その身長はなんと148センチ、体重は32キロ、超小柄が、しかしその食欲は恐ろしいものだった。たこ焼き100個、エビマヨは 1.5キロ、ステーキ2キロ、ペロッと。んで体型について悩んだことはないです。全く太ったことがない。なんでなの。とりあえず普段の彼女の食事を覗かせてもらった。朝9時、まずは母の手作りサンドイッチで。すると、ガム食べる？食べる。食べるガムと。食べる。実はこれ母の口癖で、食パンにして4枚分のサンドイッチがあっという間に消えた。まだ食べる？いやもうパンあったし今カレー強い。と今度は炒めた万願寺唐辛子、ソーセージなどが乗ったカレー、およそ1キロ。これをペロッと食べて、見ていた母は、毎日のことだから麻痺したみたいに。
そして彼女は仕事へ。職場はこのマンションの一室。エステのサロンをやってます。なんと彼女28歳にしてエステサロンの経営者で、昼食は行きつけの京都市内にあるアジイチ。新鮮な魚介を使った丼が有名だが、彼女は大盛り海鮮丼だけでなく、大盛りの天丼とダブル、2つで 1.4 キロ、これを10分かけて完食と思った頃に、店主が1枚2枚と謎の質問。すると2枚、一体何が2枚なのか。それは 150g の牛の肩ロースを2枚使ったガーリックステーキ丼。ホタテがあるやん、エビがあるやん、焼いて。続いてエビとホタテのバターソテー。美味しいぞ。マジで美味しい。これに白米 1.5 合を食べ切った。つまり特大の海鮮丼と天丼、特大のステーキ丼で、エビとホタテのソテーとご飯 1.5 合が彼女の昼ご飯。一方家にいた母もお昼ご飯。何を食べるのか。え、でかっ。なんとそうめんを 3.5 束。これをペロッと。そう、母もなかなかの大食いだった。で、夜は母の手料理、母の作るチーズ春巻きにエビフライ、さらに冷しゃぶにポテトサラダ。およそ5人前はあろうかという量を2人でバクバク食べる。ちなみに姉はなぜかソファーで。ちょ、もうえぐいっても。実はお姉さん、めっちゃ痛いでしょ。もうちょっとほんまに食べへんのよ。その気持ちも考えてな。食べればそれだけ太っちゃうタイプなので、体型を気にして夕食は我慢していた。なんとも気の毒な状況。また食べる？うん、また食べる後で。で、太らない妹は2時間後、2回戦。こうして1日におよそ5キロを食べきった。そう、大食い3代目はエリさん、2代目は63歳の母親のマスミさんだった。そして86歳の祖母が登場。彼女こそこの爆食家族の初代大食い。この後86歳とは思えない大食いに超仰天。超大食いの母と娘、そして86歳の祖母が登場。まさかこの人が初代大食いなのか。今日は普段我慢していた姉も参加し、4人で焼肉。お姉ちゃんが量を気にしながら食べる中、やっぱ男性が一番美味しくない。いつものように食べ進めるエリさん。ご飯食べよう。肉と白米を交互に食べ進め、1時間でおよそ1キロをお腹へ。で、この86歳のおばあちゃん。はい、おばあちゃん入れてあげよう。自分の器に焼けた肉を入れてもらうと。いただきます。はい。黙々と食べる。追加の肉が入れられると、こうしてゆっくりとペースを変えることなく食べ続け、焼いてあげるか。
ようさん食べたい。とか言いながらも。え、でもな、細ったんじゃん。最後は自分から箸を伸ばして。結局、タンやカルビ、ハラミなど、86歳とは思えない食欲。美味しかった。そう、この人が初代を大食いだった。ほう、でも今だいぶ食べへんようになったんや。早いけど、大変なお茶漬けぐらいやな。え、まだ食べるの？そんな爆食胃袋の親子3代、こんなに食べるのになぜ太りにくい？今回、食べると太るという姉も含め4人の体を調査。で、大食い3人、特におばあちゃんの太りにくい理由がすごかった。爆食胃袋を持つ一家がなぜ太らないのか、褐色脂肪細胞と呼ばれる細胞の活性を調べる検査をしてみた。この研究を行っている国立循環器病研究センター清水医師によると、脂肪には主に白色脂肪と褐色脂肪の2つがあり、白色脂肪に脂肪を溜め込む人ほど太ると言われている。一方で褐色脂肪にはその白色脂肪に溜まった脂肪を燃焼させる役割が。そこで褐色脂肪が活性化しているかどうか、冷水に10分間手を入れた後、温度の変化を調べてみると、なんとエリさんも母親のマスミさんも鎖骨周りの温度が上がり、見事に活性化が示唆された。基本的にはこれ年齢とともに活性が落ちていくんですね。そういった意味でも驚いてるんですよね。で、86歳のおばあちゃん、めちゃくちゃ活性化してるんですよ。なんと2人よりも激しい変化が。つまり一番褐色脂肪の活性が高い可能性が。褐色脂肪が活性化しやすい体質が遺伝をして、それで太りにくくなっているっていうのを非常に強く示唆している結果かなと思います。ちなみに体型を気にしている姉は一人だけ変化が弱かった。姉だけは痩せの大食いの体質を受け継ぐことができなかったかも。そんな痩せの大食いのエリさんだが、彼女が食べたいものを好き放題食べるとどうなるのか。今回特別にエリさんが記念日など特別な日に訪れるというこちらのお店に協力してもらった。まずは新鮮な岩牡蠣にサワラの炭火焼き、エゾシカの酢豚風、伊勢海老のエビフライなど、おしゃれな料理を容赦なくバックバックと。その上さらに寿司、しかも3貫ずつ。切った全部でなんと5キロ。そのお値段、お酒も飲まずに8万円。いくらでも食べられるのもちょっと残念な時もあるかも。で、今回はせっかくなので大塚桃子さんとエリチビさんにこの季節超おすすめのこれ、人気店の冷やし中華をたくさん美味しく食べられるのはどちらでしょう対決。ここは東京日暮里にある行列の絶えない超人気店馬族。では早速スタート。麺が太い。実はこの馬族、人気の理由の一つが全ての麺がこんな感じで手打ちだから。太いし長い。普通の冷やし中華よりコシも強くて太い麺、めちゃくちゃお腹が膨らむことが予想されるが、美味しい。一皿目は美味しい。二人ともほぼ同時。うわー、なんか贅沢。うわー、めっちゃ贅沢。美味しそう。徐々に大塚さんがリードを広げる中、完食です。エリチビさんはコーラもらった。コーラで気分転換。開始40分で大塚さんが2皿リード。
そして大塚さん7皿目を食べている途中 で、 いいで、ね、はい、餃子食べたいです。餃子いきますか。カウントされないですよ。大丈夫です。なんと味変で餃子注文。餃子を一口でパクリ。すると今度はエリチビさんが担々麺食べてもいいんです。なんと味変で担々麺。さらにさらに麻婆豆腐ってあるんですか。え、もはや2人ともやりたい放題。勝つのはどっちだ。結果はこの後すぐ。大食い女子2人が冷やし中華の大食い対決をするはずが。餃子食べたいです。担々麺食べてもいいです。麻婆豆腐ってあるんですか。何の対決でしたっけっていう。ほら、おいですよね。水分も大量に取り、開始からおよそ2時間が過ぎた頃、大塚さん、停止。ここでやっときます。ここで大塚さんがストップ。しかし、エリチビさんは止まらなかった。すごい、よく入りますね。すごい、おいしい。制限時間いっぱいまで食べまくり、タイムリミット。そして結果は、大塚さんが冷やし中華9皿、さらに餃子と麻婆豆腐。ちなみに大塚さん、食べる前より体重がなんと8キロ増えた。そしてエリチビさんは冷やし中華9皿、担々麺と特選チャーシューの盛り合わせ、冷やし中華は同点。そして衝撃は1本 190ml のコーラを大塚さんが6本、エリチビさんはなんと18本飲んでいた。本当に2人とも大食いすぎ。